どうも皆さんこんにちは。こんにちは。こんにちは。多分デザインとかってもういっぱい紹介していたと思うんですよ。はい。だから今日はちょっとお客さんにもよくね、そんなとこ普段見てへんわってよう言われる部分。おお。こうラペル、これのね幅、ラペルの幅、そう、下襟ですね。そうです。これについてこうちょっとお話しさせてもらおうかなと思いますんで。なるほどです。はい。よろしくお願いいたします。はい、早速行きましょうか。そうですね。まあラペルっていうとまず永田さんがおっしゃってくださったね、こう下襟のことですよね。この部分。ここで襟と。この下襟、ここがまあラペルっていうところで、幅っていうのはここの幅のことに、これ一般的にね何種類かあるんですけども、レギュラーラペルっていうのがね、まあ、一般的な幅のことなんですけど、はい、これはね大体8センチから 8.5 センチの範囲、ね、はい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 、ちょうど今僕が着てるのがこれ8センチ幅なんで、一般的に言うとレギュラーラペル、そんな広くもなく、はい、狭くも。名前の通り標準的な、本当に標準的なタイプのやつですね。はい、で、あともう2種類、もう一つが、はい、ナローラペル。ナローラペル、これね5センチから、まあ、大体7センチか 7.5 センチぐらいまでなんで、うん、結構細い、細い7センチですね。これぐらいが、だから一般的に言うとそうですね、これぐらいがまあだからちょっと比べると若干気持ち細いかなっていう。そうですね、雰囲気もちょっと違いますね、うん。まあ、これがナローラペルってことです。まあ、最近は結構多いんで、ね、もっと細かったですね。そうですね、割とこの細めのタイプって結構種類あるんで、あとがワイドラペル、はい、これ大体9から10センチぐらいっていうのがこれですね。これこれがまあ9センチ、結構やっぱり違いますもんね、あの、ピークっていう上向きなんで、まあ、それもね、まあ、余計ちょっと大きく見えるのかなとは思うんですけども。そうなんですよ。で、まあ、この3種類がまあいっぱい、まあ、たまたまね、これちょっとばらけましたあったんで、で、まあ、このラペル幅ってまあ言ったら時代とか、はい、その時のトレンドによって結構、はい、あの実は左右されるとこで、はい、まあ、単純に言うとこれ、まあ、流行りだけで言うと、まあ、細いのが今多いですよね、うん、そうですね、一般的に言うと結構細身が多かったんですけども、はい、まあ、ただここ最近はクラシック外形な、あ、そうですね、あのちょっと流行にもなってるんで、はい、ちょっとずつこう広いやつもやっぱり人気出てきてるので、最近だとね、こう今日ちょうど大野さんが来てるみたいな、はい、ちょっと広めのワイド系もすごく、そうですね、そうですね、なんか雑誌とかでも割と幅広の取り上げられてたりしますもんね。これね、だからモード系ブランドとかやっぱり細いやつ今も多いですけど、うん、そのね、出すブランドによっちゃこうね、太めのやつも結構出てきてるんで、はい、意外とね、そういうとこも見ながらちょっと意識してもらったらいいんじゃないかなと思うんですけども、はい、まあこれもその単純にどれでも誰がどれやってもええんかと、ああ、うん、なるほどね、うん、っていうとこもね考えると、はい、意外と相性は悪いやん。あ、なるほど、闇雲に細くしたり太くしたりするのは良くないってことですね。っていうのがあるので、これもちょっとざっと紹介していきましょうか。はい、はい、でまずね、ナローラペル、はい、あ、この長野さんが、はい、ちょっと細身のタイプ、はい、まあ見てもらった通り割とシャープな印象がね、はい、強いかなと。そうですね、まあ、まあちょっとスキッと、はいはい、見えるようなタイプのやつなんです。だから若々しい印象とかこうね、すごく与えれるラペルにはなってるんですけども、これもまあ、だからさっき言ったみたいに7センチぐらいだったらそこまでやと思うんですけど、これがまあ5センチとかになってくると相当細いんで、まあ例えばまあちょっと恰幅がいい人とかは、あのやっぱり体に対してここがすごく貧弱に見えちゃったりするんで、あ、なるほどですね。まあ、だから長野さんみたいに顔がでかいと、はいはい、あんまり細いのは良くないんじゃないかな。うん、なるほどな。完璧するアイテムだか分からないですけど、そういうことですね。でもそういうことですね。でも今のちょっと例としてですよ。そう思って、思ってない、大丈夫です。例として、ね、あ、もしこうある程度ごつい人そうです、ね、があんまり細いのやっちゃうと、なんかバランス的にね、もうアンバランスになっちゃうんじゃないかっていうのがあるで、あ、確かにそうですね、うん、この辺は一概にね、こう流行り細いから僕細いのがいいっすわっていうのも気持ちは分かるんですけどね、はいはい、やっぱその人にこう合った幅でちょっと選んでもらえたらいいんかなと。なるほどです、思いますね、はい、うん、で次、まあ、このレギュラーラペル、これに関してはもう本当に万能なのであんまり着る人は選びにくい。あ、うんうん、僕みたいにこう送信体であってもラペルがでかすぎるように見えることもあんまりないですし、あの逆にある程度ね体大きい人でも
対応できるようなタイプなので。確かにそうですね、うん、なんか流行にも左右されなさそうな。そうそうそう、うん、だからなんかこう迷ったらとか、はい、まあちょっと他と比べたい時はまあ一旦ちょっとレギュラーぐらいにしとこうかな、やったら一般的な幅選んでもらってもいいかなと思います ね一番無難に収まるという感じですね、はい、そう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 、まあ良くも悪くも無難というね。なるほど、うん、タイプかなと思います。あとこの大野さんが言ってるワイドラペル、はいですね、これさっき言ったように、やっぱどっちかというとクラシック寄りのね、うん、雰囲気をすごくこうアピールするのに向いてるのと、大きいとね、やっぱりこう威厳が出るっていうんですかね、貫禄が、うん、そうそう、それはそうですね、ちょうど安心感とか、はいはいはい、こう信頼感をこうバッとこう印象を強く与えれるようなデザインなんで。なるほど、これがだからさっき言ってたこうナローと逆で、割と大きい人向け、はいはいはい、あ割と潔白のいい、うん、あの体大きい人とか、はい、向いてると、まあ、肩幅はごついとかね。そうですね、なるほどですね、確かにそんな感じしますね、うん、大野さんみたいな人は向いてないということですね。どちらかというとそうですね、ちょっと無理やりやった感があるんでそんなことないですよ。さっきちょっと長野さんディスっちゃったんで、とりあえず言っとこうかあとなんかこうやって小顔効果みたいなあるんでしたっけ。そうなんですよ、大きい方が、ね、ここの襟がひどいんで割とここにね視点いくんで、うん、割と小顔効果もあるんで、うん、小顔に見えてるかどうかっていう。いや僕もともとそんな顔でかないですからね。あ、ほんますか。僕そんなでかないです、言うても。僕はでかいですけどもうワイドラペルしましょう、もうワイドラペルしましょう、もうでもまあそういう風に使い分けてもらったらいいと思うんですよね。そうそうそう、だからこれはね、ほんまにこう人によって。そうですそうです、ちょっと普段は意識してなかったから、こう体は大きいんやけど、ちょっと細いのよくよく見たら多いなとか。そうですね、やったらね、こうちょっと印象変えるためにちょっと太めのやつにしてもらうとかのやってもらってもいいんじゃないかなと。なるほどです、いうところなんですよね。はい、うん、でこう体型に合わせてとか、その人の雰囲気に合わせてっていうのは以上なんですけど、はい、あとまあ細かいこと言うと、はい、まあ、実はネクタイの幅、基本的にはこのラペル幅に、うん、合わせた方がいいって言われてるんです。あ、はい、なるほど、うん、これはまあお客さんでもたまにしてはる人やったらね、近い方がいいんですよねっていう方もいてはるんですけど、そうおっしゃる通りで、あんまりこう違うのやとやっぱり結構ね、あ、ワイドラペルやのにめっちゃ、うん、ネクタイが細かったりすると、こうすごいちぐはぐな印象になっちゃうので。そうですね、一般的にはある程度こう幅は合わせる感じの方がいいんじゃないかなと。だから今日長野さんとかもね、割とこう細めのラペルですけど、ネクタイも割とね、すっきりめのタイプなんで、そうですね、シャープな、はい、うん、バランス見たらすごくいいんじゃないかなと思いますし、大野さんのもまあ普通まあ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 、そうですね、まあ、本来もうちょっと太い方がいいんでしょうけども、まあ太めって言っても9センチなんでね、大野さん。まあまあ10センチとか超えてくるぐらいだったらもうちょっと太いのもいいのね。そうですね、ネクタイもね、いろいろ幅がね、はい、様々あるんですけど、まあ、だからほんまに一番、うん、無難にほんまに、ですね、ネクタイの幅もそんなに広すぎず狭すぎずで、ラペル幅も大体一般的なやつにしてるといいんじゃないかなっていうのもあるんですけどね。案外こういう細かいとこ合わせるのがやっぱりね、そうですね、おしゃれの一環なんじゃないかなと。そうですね、うん、意外と目いかないですけど、言われたら気になり出すのがラペルですから、ね、そうなんですよね、意外とこれ雰囲気変わるんで。だからお客さんにもね、こううちのパターンでも一応こう選べるパターンもあるんですよね、はい、ラペル幅を。そのパターンにちょっとよりけりなんですけども、お聞きするときとかもね、結構そうですね、そんなえみたいな、おしゃれですかみたいなこともね、そうですね、ありますね、あったりすると思うんで、まあね、もうちょっと動画通じて、そうですね、あえてもう一回見てもらってもいいんじゃないかなと。そうですね、分かりにくかったらそのスタッフに相談してもらったら、うん、一番いいのかな、うん、でも安心感、威厳のあるこう大野さんもね、いてますんで。いやいやいや、安全の、いやいやいや、全然全然そうなんですよね、まあ、こういうところもちょっといろいろね、オーダーの楽しみの一つやと思いますんで、まあ、変えれるパターンとそうじゃないパターンもあるので、この辺はちょっとね、まあ、スタッフに詳しくは聞いてもらえたらいいかなと思いますんで、はい、はい、一応、まあ、こんな感じなんですけど、何かありますかえ、一応まあ僕はこんな感じなんですけど、どうかなと。な、いや、良かったっす。そうですね、良かったっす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 、さすがですね。なんか言っとくことないですか、大丈夫ですか。どうでしょうね、まあまあまあ記事によってね、いろいろ襟の幅考えてみるっていうのも一つかなと。まあまあ もちろんそのね、大きいチェック柄とか、うん、やっぱりそういうのってやっぱり自然にこう同じサイズで見上げても
仕上げてもストライプよりチェック柄の方が大きく見えたりするんで、その分やっぱりサイズも小さめ。今回はそうですね、幅についてお伝えしました。というのも一つあるということで、そうですね、まあ、ぜひぜひ見てもらえたらと思いますんで、はい、まあ、こんな感じでしょうか。ましょうかね。そうですね、そうですね。じゃあ締めはすませものさんお願いします。すいません、はい、シッとお願いします。わかりました。今回は、ラペル幅について、ご紹介させていただきました。はい、どうもご視聴ありがとうございました。いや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 、ちょっとね、そのもう、いや、おお、全然ついてきてくれへん。これあの2回目、あの前もやってる。打ち合わせなしでそうなってましたね。打ち合わせなしで。もうね、その僕もね、もういよいよ多分僕次ぐらいから多分これ振られたらめっちゃ嫌な顔すると思います。どうせついてきてくれへんねやみたいな。まあ、なんかもうご約束かなと思う。そう一応ね。いや、もうすいません、もう一回気を取り直して。ちょっと気を取り直して。お願いします。では今回は、ラペル幅についてご紹介させていただきました。どうもご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。皆さんこんにちは。 M2 プラントというお店でオーダースーツを販売している長野と申します。このチャンネルでは M2 プラントのスタッフがスーツに関する面白い情報をアップしています。スタッフのおすすめの生地や実際に仕立ててみた感想、ネクタイ、シャツの合わせ方などおしゃれな着こなしなどをご紹介しています。スマホの方は概要欄から、 PC の方はこちらのチャンネル登録ボタンといいねをよろしくお願いします。